完了したら記述までお知らせください。本日も小田急をご利用くださいましてありがとうございます。快速急行藤沢行きです。途中相模大野までの停車駅は代々木上原、下北沢、新百合ヶ丘、町田、相模大野です。相模大野で急行小田原行きに変わります。
代々木上原です。代々木上原の次は下北沢に停まります。千代田線と東北沢にお越しのお客様はお乗り換えです。出口の右側です。開く扉にご注意ください。まもなく下北沢です。下北沢の次は新百合ヶ丘に停まります。井の頭線の乗り換えです。新百合ヶ丘で各駅停車大松口にお乗り換えができます。この電車は快速急行藤沢行きです。下北沢の次は新百合ヶ丘に停まります。停車駅にご注意ください。下北沢の次は新百合ヶ丘に停まります。お出口の右側です。お降りになりましたら黄色い線の内側をお引きなさい。
行藤沢行きです。次は新百合ヶ丘に停まります。携帯電話をお持ちのお客様にお願いいたします。車内ではマナーモードに設定し、通話はご遠慮ください。また、追加のオレンジ色の優先セキュリティでは、携帯電話の電源をお切りください。
新百合ヶ丘、新百合ヶ丘です。新百合ヶ丘の次は町田に停まります。多摩線と柿尾、鶴川、玉川学園前にお越しのお客様がおります。新百合ヶ丘で各駅停車大松駅に、町田で各駅停車片瀬江ノ島駅に、相模与野で急行小田原駅にお乗り換えができます。多摩線区間準急各駅停車は3番、4番方面へ回りください。お出口は左側です。
田の次は相模大野に停まります。横浜線がお乗り換えです。町田で各駅停車片瀬の島行きに、相模大野急行船原駅にお乗り換えができます。出口は左側です。